何一つ。秀吉様の なるほどな。私を認可していい。静かだな。つくづく夜とはこうあるべきだ。ひざまずけ。死ね。何たる技巧、どれほどの修練を積んだものか。だからどうした。ジギには興味がない。風情を介さぬ剣は誰よりも罪深い。女王の先に堂々と居座るルシラが悪い。力を振るえよ。ここまで聞こえたわ、もしも怒りの破裂音が。無数の熱が空に散り、やがて天は明けとなる。不器用な生き方してるよな、三成さんって。俺が生まれた意味、それはここで知ることだ。うんごまだ。触れるもの全てを傷つける。死ぬな。あやつはただの絶望だ。私の青がこぼれ、貴
様の赤が吹き上がる。好きに壊し好きに進む、それが我らだ。刃の流れに映るのは罪人の顔だけだ。この世で最も強い感情、あの人はそれを司る。お前が決めるのか、善か悪か。ご覧あれ、敵方小人一騎昇天。偽らぬ善か、あるならば見てみたいものだ。いいだろう、気が済むまで斬滅してやる。拙者もあのような活躍をしたいのだがな。立ち望みの王が空を投げる。強王軍と呼ぶな、覇王軍と呼べ。嘆きは終わらない。何やら城が騒がしいな。惑い、疑い、そんなものは必要ない。あの目、どこを見据えておられるのか我にも分からぬ。騒がしいな、思いに浸る猶予もない。荒れた戦は常とはいえ、三成め、そう焦るな。我らに名前は。昼の正体は知っている。少し眩しいだけの夜、この墨色と何ら変わらない。何を名乗っている。私を煩わせるな。松永様の欲する者は全て言う。神は見知らぬ男だ、どうでもいい。めでるには奥が一番だな。引き込むとするか。慌てるな、戦争戦況を報告せよ。あぜに消える蛙となるならば今のうちだよ。私を殺せ。水のしぶきを浴びせてみせろ。切れれば満足か、そこの知れた欲だ。止めはせぬ、砂が尽きるまで好きに暴れよ。分かっているならば急ぐぞ。ギョ、次は祭りごとでも覚えるか。お前は我らを恐れるか。貴殿、
拙者の剣を受けられるほどの鍛錬を。我らはお前を恐れない。その瞳、次なる宝を見つけたのですね。トゲを振れ、私の行く手を貫いてみろ。それで貴様らは何を称したつもりだ。恐れるとすればただ一つ、いや言うまい。立ち望みの罠、空を投ぐ。私の青がこぼれ、貴様の赤が吹き上がる。健在か、ならば傷つけ。私は存分に嘆いた。次は貴様の番だ。傷ついた、ならば死ね。死んだか、ならば来世によみがえる。死ね。軍と呼ぶな、覇王軍と呼べ。我らは過去を忘れた。ひざまずけ。あるいは元からなかった。そう、僕に待つあの男と同じだ。秀吉様を仰がぬ者から順に死ねばいい。次は長々と生きてみるか。貴様にも分けてやる、灯火のごとき涙を。次は友でも求めてみるか。死神殿らが倒れたか。次なる蜂はこの俺か。あの方に会いたいのならばこのまま進め。兵からは絆をもらい、不順を送ろう。貴様が奪っていけるものなど何一つない。何も持っていないのが見てわからないのか。副作があれば貸してくれ。兵の血を拭いたい。やれ、殺し終わるまで戻りはせぬ。無量無量、終わりだ。涙だよ、シードの空から降り注げ。私を殺せ。翡翠のしぶきを浴びせてみせろ。全てを拭い流せ。私が嫌いかね。気があったな。この体ももう持たないのか。どうしたものかな。三成に勝る腕利きか、はたまた単なる天狗か。ひざまずけ。おばかさん、死ね。秀吉様は私を変わらぬと言われるだろうか。死ね。戻りたい。
デーを振り仕切るあの瞬間を。ここだらん。撤退を進めよう。私の手間が省けて助かる。離れるがいい。巻き添えが嫌ならばな。早くたどり着きたい、あの男のもとへ。己に向いたあざけり、秀吉様に唾を吐いた。